4つ空いております大きな島が名称の金島です。この穴に打ち寄せる波があたかも釣り鐘を打つように聞こえますところから金島と呼ばれております。名称の金島でございます。右手をご覧ください。2つの島が見えておりますのは東高遠島と西高遠女島です。2つ合わせまして夫婦島でございます。 Please look at your right. The two islands seen in the distance are Higashi Takatojima Island. すいません。